勉強会のやり方が変わって、皆さんにそれを、川野さん、失礼しました、ごめんなさい、川野さん、皆さんに周知するのに大変ご苦労なさったと思います。ありがとうございました。長友さん、すみません、ちょっとこう初期の役をやっていただきますが、いやいや、それはそれで、書いたり消したりしていただいてすみません。私の心になって書いてくださいね。お手数かけます。お願いいたします。今日の要や第6のまず98ページ第18章を皆様と大きな声で読みたいと思います。はい。C のタマーク、これを知る者はこれを好む者にしかず、これを好む者はこれを楽しむ者にしかず。はい、ありがとうございます。これを知る者はこれを好む者にしかず、これを好む者はこれを楽しむ者にしかず。では、知るということから好むということになるのには何が必要でしょうか。もうちょっと大きな字、また体大きいのに字は小さい。知るものから好むものになるためにはどうすればなれるでしょう。吉田さんどうぞ。楽しまなければならない。それもうちょっと先やろ、楽しむは次やろ、その前、これを知ってることからこれを知ってるということからこれが好きだというのになるためには何が必要でしょう。興味を持つ。興味を持つ。はい、他に。はい、中島さん。知って実践する。はい、ありがとうございます。そうなんです。知って行わなければ好むというところにならないんですね。知ってるだけではダメなんです。実際それを実践していくとだんだん好きになる。だからそうですよ。カレーライスは美味しいということを知ってても実際に食べなきゃ自分が好きなのかどうか分かりませんね。だから必ず行うということが必要になっています。今度はじゃあ行う、好きだということになってからそれを楽しむということになるためには何が必要ですか。好きだというところから楽しむというところの心境まで行くためには何が必要ですか。息子さんどうですか。はい。何回もやる。はい。というその通りです。続けることです。続けていくとそれが楽しみに変わってきます。ただ好きからですね。で、昔から三式ということが言われています。3つの意識の式。これちょっと左書いて。3つの式。3。そこを開けといて。その3の下に書いて。3式なんですね。一番初めの式は知識です。まず知らなければいけない。だから知識が必要なんですね。しかし
先ほどから皆さんが言われましたように、知ってるだけではちょっとの役にしか立たないんですね。知ってるだけでは、だから知識っていうのは大切なんですよ。知るということは大切なんです。だけど知ってるだけではあんまり役には立たない。それを実際に実行して、そして役に立てていかなければならないんですが、その知識の次、これを例えば今日言いましたように、皆さんに短い時間で自分の考えを伝えるためには、結論、理由、以上ということで言葉を発したら短くなりますよということを言いました。そしたらみんなそれを知ったわけですね。発言するとき、普通の会話と違って会議などの場合にシンプルに相手に自分の考えを伝えるためには、結論、理由、以上と言えばいいんだなというのを知った知識なんです。知っただけでは役に立たない。だからそれを自分が実際にこの場面で結論、理由、以上ということを積み重ねていくと、それができるようになる。こうしなければいけないな、こうするんだ。よし、自分もこれからは発言するときは結論、理由以上で発言していこうと、こういう決心をしますね。そのことを見識と言います。見は見るです。それを見識と言います。あの人は見識が高いねっていうことをよく言います。見識が高い人、低い人っていうことで言いますけども、それは知ってるだけの学者から一歩進んで実際やってみて、こうでなければいけないの、こうするんだという考えを持って実行している人のことを見識がある人とこう言います。もう一番大事なのは最後なんですね。こうすればいい、ああすればいいということが分かってても、必ず反対やら困難やら逆境があります。その反対、困難、逆境があっても粘り強くそれを継続して実行していって成果を出す、その式がいります。その式のことを短式と言います。あります。そうです。だから日本では昔から言います。腹を鍛えろ、腹を作れと言います。それが丹です。丹というのはおへそから下の成果丹田、ここのところなんですね。ここで決意をすると、どんなことがあっても必ずこれはやり遂げなければいけないという強い力が、丹の力が出てきます。腹です。腹を据えろと、こういうその短式を養ますと、どんな反対、困難、逆境があってもそれをやり続けて成果を出すことができます。この知識、見識、短式という順番がありますので、今自分はどの段階でこのことをやろうとしているか知ってるだけなのか、それともこうしなければいけない、よしこうしようと決心した段階なのか、何が何でもやり抜くぞということでやり抜いて成果を出しているのかどうか、そこを自分なりにいつもこの知識、見識、短識、今自分どの段階なのかということを振り返りながら仕事を進めていっていただきたいと、このように思います。これが今言いました第18章のこれを知る者はこれを好む者にしかず、これを好む者はこれを楽しむ者にしかずということと同じ意味です。それを深く説明したらそういうことになります。これだけたくさんの人が自分の考えを述べてですね、短い時間で成果を出すためには発言の仕方を工夫しなければいけません。普通の会話と違います。
彼女に愛をささやく言葉の話し方ではいけないんですね。それは何かと言いますと、シンプルでなくてはいけない。短い言葉でないと相手に伝わらないんです。何を言ってるのか分からなくなってきますから、シンプルに短い本質だけをパッと伝えなければいけない。その訓練をこの勉強会を通じて身につけていただきたいと思います。そのためには結論、理由、以上、この訓練を何度も何度もしてその発言の仕方を身につけていただきたいと思います。そうすると皆様がやっておられる会議でも短い時間で成果を出すことができると思います。発言する方は結論、理由以上なんですが、今度は聞く方も問題があります。言われていますように、人が伝えようとしている言葉は大体全体の 30% しか伝わりません。他は何で伝わりますか？私が伝えようとしている表情。そう、表情、動作、それから雰囲気ね。日高さんに伝えようってしている雰囲気が伝わりますね。伝わります。はい、そのように発言者の言葉だけ、耳だけで聞いてるのは 20% か 30% しか分かりません。だからよく見て、発言してる人をよく見て、何を言おうとしているのか、その表情、ジェスチャー、雰囲気、そんなものを感じてください。今日見ていますと、あまり皆さん見ていない回答用紙ばっかり見ている。回答用紙はもうすでに読んできてるんだから、読んできた上に立って彼女がどのような表情で、どのようなジェスチャーで、どのような雰囲気で話しているのか、それを見ることが人間を見る、相手を知るということに大切になってきます。だからただ見る剣ですね。右の方でいいです。それが第一段階、ただ目で見るだけです。それはね、目で見る。次、見る、観察の観。だからただ目で見るだけじゃなしに、やっぱりよく見なければいけないね。観察して、どういう表情、どういうジェスチャー、どういう雰囲気なのか、それが観。同じ見るなの。じゃあ自分が見ているのはどっちで見ているのか。さらに大切なのは、皆さんが医療法人所でやっている看護師さんの観、看護師さんの観、これ見るなの。だから見てどう相手の役に立っていくのか、その観っていうことをすると、見て感じて相手の役に立つ。その同じ見るということでもどれなのか。だから喋ってる人の顔、表情、ジェスチャーを見て何を伝えようとしているのか、心のひだまでを見れるようにこの勉強会でしてください、ね、発表者が10人いるわけですから、彼が何を訴えようとしているのか、その心の底までを見るために耳で聞いて、目で見て、心で感じるということが大事。もう一度整理しますと、伝える方はシンプルに明晰な言語を磨いてください。シンプルに明晰な言語を磨いてください。そして自分の考えをその言葉の中に含めて話せるような学びをしていただきたいと思います。そして結論、理由、以上、シンプルに。聞く方は目も耳も口も鼻も体も
心までも使って彼が言おうとしていることを訴えようとしていること、それを感じてください。そのことによって人を観察する心、人を見る心、そんなものが養われています。だから1秒たりともおろそかにしないで、この勉強会の期間は集中してそういうことを学んでいただきたいと思います。今の段階で皆さん、あ、そういうことなんだということを知った段階ですから、よし、そうしようという次形式の段階に進んで、その後は次回から、あるいは皆さん方の職場で今お話ししたことを実行し続けてください。そしたらきっと皆さんの身になってくると思います。それが心を磨くということというふうに思います。最後に、学ぶことは行うことです。それはここで言いました。学ぶことは知識だけを学ぶと思っていましたけど、そうじゃなしに短式ですから成果を出さなければいけない。そのためには実行しなければいけない。学ぶことは実行すること。今年の慶明会さんの目標が学ぶ心とこうあります。学ぶ心ということは実行する心なんです。知識を身につけ、こうしようと考えてそれを実行する、それが学ぶ心だと、このように思います。どうぞ新しい勉強会のやり方になって活発に意見が出るようになってきましたので、さらに深めていくために今申し上げたことを実行していただきたいとお願いをいたします。以上です。ありがとうございました。